トワイライト初恋は2008年のアメリカ映画。原作はステファニー・メイヤーのベストセラー小説トワイライト。雨と霧の街フォークスに引っ越してきた高校生ベラとそこで彼女が出会うバンパイアエドワードとのロマンスを描く。17歳のベラは雨と霧の街フォークスへやってきた。フェニックスで一緒に暮らしていた母親が再婚することになり離れて暮らしていた父のもで 新しい生活を始めることにした。そんな中ベラは特別な雰囲気を放つ美青年エドワードに出会う。だが彼はなぜか明からさまにベラを避け、冷たい視線を向けるのだった。初対面の自分になぜそのようにするのか理解できないベラだったが、ある時エドワードに命を助けられる。そこでベラはエドワードの人間離れした力を目撃し、彼の正体を探り始める。 アメリカでは2008年11月21日に公開され、週末工業成績では初登場1位。初日3日間の工業成績で7000万ドルを超える。日本での公開は2009年4月4日。2008年11月4日に発売されたオリジナルサウンドトラックには、パラモアやリンキンパーク、ミューズなどのロックアーティストが中心に参加し、 全米アルバムチャートで、初登場1位となった。日本国内版は2009年3月11日、発売された。スーパーマッシブブラックホール、ミューズディコード恋の暗号パラモアフル、ムーンマイナスザブラックゴーストリーブアウトオールザレスト、リンキンパークスポットライトマイナスミュートマスゴーオールザ、ウェイ、ペリー・ファレルトレンブルフォーマイビラブドコレクティブ、ソウル・アイ・コート・マイセルフ、パラモア・イズ、 オンファイヤー、ブルーファウンデーション、ネバーシンク、ローバート、パティンソン、フライトレスバード、アメリカン、マウス、マイナス、アイアンアンド、アイン、ベラズラ、ラバイ、カーター、バーウェル。ありがとうございます。